2丁目に事務所を構えられた意義っていうのは何かはい、この町がですね、セクシャルマイノリティを一貫して応援してきた町だからですね、普段例えば、まあ、2丁目というのはあの歴史のある町ですけれども、ずっと社会の中で自分を偽って隠し続けて生きてきた人たちが、この町で自分らしく生きることというのをやっぱりあのこの町でに来ると自分がありのままの自分でいれる、そしてそのありのままの自分をみんながそのままでいいんだよって応援してくれる、そして仲間と出会う、そういう大事な役割をしてきたのがこの新宿2丁目です。またこれはあのと、ね、日本だけではなくちょっと話させていただきます。はい、どうぞ。あ、じゃあ終わってからすみません。あとあのアジアの芸館としての、はい、あの大きな街でもありますから、やはり私が国政に出るときにはもう新宿2丁目で事務所を構えてやっていく、これしか多分ないなというふうに私は思いましたけれども、はい、はい、非常にそのセクシャルマイノリティの人たちが自分を受け入れるというのは孤独な作業なんですね。自分で望んでなったわけではないけれども、なぜか同性に対して性的に惹かれてしまうということがあって、でそれは自分が気づいた時にはクラスメートの中には誰もいない、上級生にも誰もいないという状況で、自分は何か間違ってるんじゃないかとか、自分がいけないということで非常にそれを隠して成長していくわけです。それで自分で望んでなったわけではないということは悪いことでも何でもないんですが、そういう成長過程において自分は間違ってるということで自分から命を絶つみたいな話も先ほど大木さんもされてましたけれども、そういう人たちが自分を自分として受け入れる場所というのがこの新宿2丁目であることが非常に多いんですね。なぜかというと見本がここにはいるわけです。ゲイとして生きていくとどうなるか、レズビアンとして生きていくとどうなるか、あるいはその他のセクシャルマイノリティとして生きていくとどうなるか、それは、今までの異性愛者が作り上げた社会の中ではだ絶対に見ることのできないロールモデルなんですね。それで、自分はこのままゲイとして生きていっていいんだ、レズビアンとして生きていっていいんだということが理解できるのが新宿2丁目だと思います。で、私2丁目振興会の会長としては非常にここに事務所を開いていただいたというのは嬉しいことだと思ったんですけど、大阪の府議時代の支持者の方からは、大阪の方でみたいな声はなかったんでしょうか。全国比例なので東京に事務所を構えているといっても全国を飛び回ることになりますから、その辺でのあれはもちろんですから私も大阪にも行きますし、やはり東京と大阪が中心の選挙になってきます。もちろん大阪では民主党の候補である梅村候補とかもおりますので、そことの連携なんかもしていきながら全国比例ということを全国的な展開にしていければいいなと思って。